グロービス知見録。拍手を持って川淵三郎キャプテンをお迎えしたいと思います。川淵さん、よろしくお願いします。イエーイ、よろしくお願いします。ありがとうございます。ただいまご紹介いただきました川淵でございます。堀さんに頼まれると絶対嫌と言えないという、僕も堀さんをリスペクトしておりまして、堀さんが茨城ロボッツのオーナーになり、そして水戸のあらゆる意味での活性化にご尽力いただいていることそのものが、やはり J リーグや B リーグの経営者がやるべきことだなというふうにかねがね思っておりました。で、今日はですね、堀さんから与えられた命題はリーダーとしてそういう地域社会にどういうふうに貢献するのかというふうなことのお話をいただきたいということを初めにいただいたんですが、僕が今まで喋っていることを今までどんなことを言ってきたかということを、まあ、やっぱり堀さんに頼まれるときちんと話さなくちゃいけない、まあ、他のところはいい感じでいいってわけじゃないんですけどね、いろいろチェックしたらこれ僕が今その現にやっておられる、クラブの経営者その他に対してもう何もそのアドバイスすることなんか何もないなって、ともかくその、昨日日経新聞で読んだんですけども、茨城県の中学生がバスケットボール部員10人しかいなくて誰も指導者がいない、先生も教えられない、でその中でもうともかく一生もできない、でそういうところにソフトバンクのICT のそういう競技のレベルアップのための、そういう技術を情報をインプットしてっていうか自分たちでそれを見習ってやったことで、初めて一生を挙げたなんていうふうな話を読むと、もう僕らのその時代とまるで違って、僕がアドバイスするなんていうのはまるでおこがわしいなということで、今日はもう一切そういうことは偉げな話は一切、しないことにして、どうして僕が J リーグがバスケットボール B リーグと関係したかっていうようなことを簡単にお話している中で、堀さんからまたいろいろご質問をいただいて、そういう話の進め方が一番いいのかなということなんで、多分そういうことを喋ってると、なんか自慢話になっちゃうんですね最後本当にまた自慢してるなっていうのがあって、しかし謙遜して喋ってても面白くもなんともないんで、皆さんその辺まあしゃあない、また自慢しとるかという感じで聞いていただければありがたいと思います。実は1988年の5月2日、その時僕は古川電工の名古屋支店の営業部長だったんですね。で、まあ、振動品販売の、まあともかくそこでは、トヨタがどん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 車を売れてましたから、そこに生産材メーカーとしてラジエーターやヒーターの材料を僕は入れたわけですよ。だからもう自動的に僕は何もしなくても古川電工のシェアが圧倒的に多かったからものすごく成績が上がったわけですよね。で、僕も当然そういうことだから、いずれ本社に戻って、まあ、営業部長それから取締りぐらいになれるだろうと、そういう確信を僕自身は持ったんですよ。しかし片一方では名古屋のゴルフ場を和合のメンバーにしてもらってましたから、もうなるべく名古屋から転勤させないでくれとも社長には言ったんですよねところがある日1988年5月2日その日の日記、赤丸印が今入ってますが、支店長から電話があったんですよ。で、僕その日、ともかくゴルフの大会、名古屋のなんだっけ、もうね最近何か言うといい名前すぐ出てきませんから、って言ったら大体あれかななんて皆さん想像してもらえばありがたいと思いますけども、中日クラウンだ、こう時々こういうふうに出てきますから、中日クラウンの大会があって、すぐそのグリーンの位置でプレーができる日がその日だったんですね、5月2日で、支店長から電話あって、川淵君ちょっと会社に来てくれたまえ、何ですかって、いやちょっとどうしても話したいことある、どうしても話したいことがあるって、僕気を取ってるんですよ、何でもいいから何か話したんだ、電話で話してください、いや電話で話せるようなことではない、どうしても重要なことなんで会って話したいんだ、電話で話しなければならない、
本人が言っちゃいいんじゃないですかって、支店長は僕のその気性を知ってるわけですよね。そんなに人の言うことをちゃんと聞くようなやつじゃないっていうことで、そんな話は電話でしてどうしておかしいですか、電話でしてくださいよってかなり強い口調で言ったらですよ、支店長が、じゃあ電話で言うけど誠に申し訳ないけど関連会社に出向してくれって言われたんでしょうね。そんな話電話でするんですかって、いやそれはさすがに言わなかったですよ。でもう顔面蒼白になっちゃって、でその時に女房横にいたんですよね。で一生の間であんな顔面蒼白になった僕を見たことがないっていうぐらい、僕もね本当にそんなことがまさか言われると思わなかった。僕が顔面蒼白になったら2回あって、これが1回目で、あとの1回目は女房は見てませんが、あのドーハの悲劇であの点が入った時ですね。僕はそんな顔面蒼白とは思ってなかった。あの時点が入った時に J ができてこんなお客さんがいっぱい入って、でワールドカップをこれで参加できるの、そんなうまくいくわけないよな、へえそんなもんかなと思った時にポッと入ったから、あやっぱりなっていうのがね、その時のね偽らざる心境なんですよ。やっぱりなって、そんなうまくいくわけないよなと、だからそういう言葉尻から取れればなんかすごく人生を達観したようなことに取れるでしょ。でその後新聞記者がわーって寄ってきて、で後で聞いたらもうその時川内さん顔面蒼白で今まで見たことのない顔してましたって言ってたから、その時の顔はやっぱ相当ひどい顔したんでしょうね。だから僕の一生は今まで2回顔面蒼白の時があったんで、もう一回いつ出てくるのか知りませんけどさ、3頭目は絶対、まあ、あると思いますけどね。それでそう言われた時に頭にきて、会社辞めてやろうと思ったんですよね。これだけのことをやってで関連会社に出向ってそれはないじゃないかって、前の部長もその取締りになってたわけですよ、前の僕の職責に来た人が。で辞めてやろうと本当に思ったんだけど、僕は現役時代やっぱり日本代表選手でしたから、辞めて例えば日立やその豊工業や三菱重工や、まあ、どこでも言ってみればあの喜んで取ってくれたですよね。しかし51歳、そんなサッカーで取ってくれなんていう理由はないわけで、仕事がこういうことができますからどうか僕はやってくれませんかっていうことならば会社に売り込めるけど、それが何もないことをそこで知ってね、もうそれがショックでしたね。なんだ俺は古川電工の部長の会社の名刺だけで生きてきたのかよって、もう本当にねあのダブルショックでしたね。でその時にたまたまその J リーグの前身である JSL っていうね、まあ、27年間こう継続してた日本のトップリーグの総務主事にならない、総務主事ってのはそこの最高責任者なんですけども、それにならないかっていう話があったんですよ。でいろいろ考えた時に、僕はもう人生の関連会社に出向したら人生のもう先が見えたんですよね。そこの社長なんかなんなら古川電工の専務とか副社長から来た人で、もう僕らぐらいの人が取締りで行ったとしてもそんな偉くはなれるわけがない、定年も65とか67とかそういうことだったと思うんですけど、このままじゃもうサラリーマンとして先が見えた、なんとか新しい何か自分でやれるものは何かと考えた時に、やっぱりサッカーしかないなって、サッカーでやっぱり今までお世話になったそういうものを恩返しする。で日本ではサッカーはそれほど人気はない、しかし世界中で一番人気のあるのはサッカーだ。で世界中で一番人気があるということは、人間がみんなそのスポーツを好きになる数が多いということに他ならないんだから、日本でも日本人も人間なんだからサッカーを好きにならないわけがない、やりようによってはそうなるという、そこが僕のね最もう一番の拠り所でその JSL の総務主事になったんですよね。だからまあ僕がプロ化を進めたっていうわけじゃなくて、その当時まあもう1年か2年ぐらい前から若手のまあサッカー協会、サッカーの各クラブの、例えばヤマハの実行員とか古川電工の実行員とか日立の実行員とか、まあ会社のクラスで言えば課長クラスぐらいの若手が、やはり韓国でもなかなか勝てないような日本のサッカーは
プロかしかないっていうようなことでそういう会議をやってたんですよ。でそういう中でプロかプロかって言ってて、僕が古川電工のその長野金属営業部長をしてる時に、関係者が僕に電話がかかってて、川淵さんプロかに進もうと思うんですがどうですかって言われたから、何を言ってんだこんなしょうもないサッカーの試合を見て誰がお客さん見に行くかと思ったんだけど、若手の人がそう言うんだからそう言っちゃ悪いなと思って、まあいいんじゃないのやればって、こんな感じでしたね成功するかしないか分かんないけど、まあやればいいんじゃないのって、絶対成功しないという確信があったね。あんなサッカーを見せて誰がお客さんを増えるか。当時大体、まあ読売クラブ、日産、ヤマハ、三菱、この4つだけが人気あるチーム、特に読売クラブにはラモスだとか武田とか、それから津波だとかいろんな選手がいて、読売の試合は結構面白かったけれども、まあ、1万人を超す観客を集めるような試合ってほとんどなかった。だから古川電工のなんか試合すると1000人入ればいいとこかな、本当に。だから場合によっては何百人というようなことで、それをまあ発表するときに、今日3000人ぐらいにしとくかって言ったら、いやこれ5000でいけんじゃないですかとかって、そんなのねサバ読みもいいとこで、だからそういうことから言うと、僕がまあその総務主事になって、やっぱりいっぺん日本でどれだけのサッカーの応援団がいるのか、いっぺん集めた、いっぺんやりたいって言うんで、1989年の2月26日、日をよく覚えてるんですが、2.26 事件っていうんで覚えてるんですが、日本のサッカーをその好きと思われる人を公立競技場に集めて、その雰囲気を見て、プロ化かどうか進めようということで、僕自身が発案して、東京近辺 の、 その小学生、中学生、高校生、大学生、それから、そういうクラブの人にも全部、ハガキを出して、多くハガキを出して、ここで試合をヤマハ、日産、三菱、ヴェルディかな、と読売と2試合やるから、招待しますから、ぜひ見に来てください。ついては大久保に何人来るか返信してくださいって出したんですよね。来たら、なんと10万人あったんですよ。足したら、10万人。あそこ何番入ったって6万人入るか入らないかですから、10万人入ったらどうするかなってえらいことしてしまったなっていう思いがあって、しかしその前の日ものすごい雨降ったんですよ。それに対する対応策っていうのは何も取れないまんまに当日を迎えたら朝から雨で、でお客さんがまあそれでもそこそこ来て、実際の数字は国立競技場はこのチェッカーで測るんですよね。でその時に測った人数は2万9000人入ったんですよね。で今まで国立で最高に入ったお客さんは4万人、それは鴨本杉山がメキシコオリンピックで銅メダルを取ったことで、その試合が国立競技場で一番お客さんが入った2万8000人、この2万8000人の発表をね4万人としてるんですよ。でこれよりは多いんだから、2万8000人多いんだから 1000人増やそう、1000人増やして何が悪いかってんで4万1000人というね当時はねそんな風なことでした。でその時に試合そのものはそんなにまあ悪くはなかったんだけど、とにかく高麗芝だからもう茶色のもう土みたいなあれですよね、緑色じゃない。そしてお客さんがいっぱい入ったんだけど、まあ2試合やったからみんなお弁当を食べてる、そのお弁当を食べた新聞包んだ新聞紙が風に吹かれてわーっとこうグラウンドの方に流れてくるっていうね、その景色を見た時にものすごく裏さびれた感じになったんですよ。お客さんがいっぱいにもかかわらずですよ、本当に素晴らしい環境で一流の試合を見てるという雰囲気じゃまるでないなって。でその時ですよ、僕個人がもうこれはもうプロ化しかないなって、もうプロにもうやっぱり相撲と僕自身が決定したからみんな動くっていうわけじゃないけども、僕自身の強い気持ちが生まれたのはそこだったんですよね。でその前までは選手に対してお客さんが入んない、お客さんが入んないなら何で入んないのか分かってるのか、あなたたちのプレーが本当バックパスばっかりで審判に文句ばっかり言ってちょっと蹴られたら痛い痛いって寝っ転がってる、そんなサッカー誰が面白がって見るんだと、
だからもっとしっかりグラウンドで面白いサッカーを見せなさい、そういうふうに努力しなさいということを各クラブに言って、そういうことを選手に周知徹底せしめたにもかかわらず全く変わらなかったんですね。でその時のそのスタジアムの雰囲気を見て、その時初めてですね、あ、そうだ、そういうことじゃないんだと、選手に要求することじゃないんだと、選手はいい環境の下でお客さんがいっぱいあって緑の芝生の上でサッカーをやりたいというふうな環境さえ作れば、放っておいたって選手はいいプレーをするに違いない。だからそういう意味でプロ化を進めなくちゃならないということを そこで決心したんですよね。でその時によくマスコミの人から質問されました。川淵さん、今ああいう選手をプロ化してどう変わるんですかって、もうこの質問すごく多かったんですね。僕はこういうふうに答えました。僕が古川電工の監督から、それからまあ日本代表の監督も一時やったんですけど、日本代表の監督でですね、例えば練習前にまあ30メートルぐらいのダッシュをする、で、ピッと5、6人がバッと走りますね。ところが代表選手であっても最後までちゃんと走りきれないわけですよ。もう別に一生懸命走ったからお金が増えるもらえるとかそういうわけでも何でもないから、そうすると僕が監督としては走れ最後まで、息抜くんじゃねえ、走りきれとかってね、こればっかりですよ。みんなに言ったらピッ、走れ、最後まで走らんかって。でそれがイングランドなんか行ってアプレンティスっていうのはプロになる前の若い選手なんですね。16歳15、6歳前後ので、これの練習を見に行ったことあるんだけど、やっぱり 2,30 人いて、でコーチがピッと笛を吹くと、もうコーチが黙って見てるだけ、選手は必死ですよ。だってプロにその中から1人か2人になれるかいいかどうかだから、そこで落とされちゃ困るから、もうその試合に取り組む姿勢がもう根本的に違う。だからそういうことから言うと、それがプロになるとやっぱりそういう活動、そういう努力そのものがそういう自分の報酬にもうすぐに直結する、多くの人の支持を得る、そういう自分の体力自体も上からこうだああだ、食事はこうだああだって言われるようにも自分でやんないと伸びていかない、そういう自覚する精神が生まれる。そこでプロとアマチュアはもうコロンと変わるんですよって言ったんだけど、まさにそうでしたね。まさにそうでした。だからそんないろんなしっかりあれよなんとかじゃなくて、環境をガラッと変えることによって選手の気持ちってこれだけ変わるかってことですよね。ドーハの悲劇の時に僕はその責任者で言ってました。で初めにサウジで引き分けてイランに負けて2対1で負けて、次北朝鮮もここで負けたらもう終わりだったわけですよね。であの時にテレビの放送局が初めて全試合中継してくれたんですよ。一番初めは NHK で、よく正確には覚えてませんが、一番初めは NHK の中継で、2番目が TBS だったと思います。で3番目が日韓戦で、これ一番いいカードだからこれフジテレビが大体取るね。で最後もう大体ダメだろうということでテレビ東京だったテレビ東京はもう何もその環境もしょうがない、まあ映すだけ映せとけっていう感じの並びですよね。そしたらそれを見てって、僕は初めてそんな日本代表、今なんか当たり前ですけど当時そういうのは全部中継ってことはなかったんですよ。だから後に中継してもらうテレビ局の人に本当に悪いなと思ったから、北朝鮮戦の時に報奨金なんて出したことなかったんですね。サッカー協会は手当は出したけども、この試合に勝ったらなんぼなんて言ってなかったんですよ。それでところでその時に、まあ僕はそれは理事会の承認とかなんかみんなもやる必要ないと思って、オフト監督にこれ勝利給出していいかって、いやもうそうぜひやってほしいって言うか、じゃあこの試合勝ったら50万円って言ったんですよね。そしたら選手がもう大喜びで、でそういうことを50万円やったから頑張るかっていうこととはまた違うんですよね。50万円やったって言ったら、まあ100に1つぐらいの影響はある、ないことはないわけですけども、だから頑張るっていうことにならないけど、やっぱりそういう気持ちが協会の幹部が思ってくれてるっていうことをもう選手も感じて、なんと頑張らなくちゃ、プラスちょっと1000に1つかもわからない、でもそれはないよりはあった方がいい。何でも僕としてはそういうことをサポートできる
ものは何もなかったからそうやったんですよね。そしたらそこでまあ3対0って圧勝しちゃってちょっと出しすぎたかなと思ってそれで次の韓国戦の時に、で川淵さんまた今日勝ったらもらえるんでしょうねとか言うからそりゃそうだよって、で50万円で1対0勝って、で最後のところで引き分けたらその半額、負けたらゼロなんですね、あの出場級っていうか勝利級っていうか。それであれ中山がしつこく聞いて、なんで中山がしつこく聞いてくるんだよっていうぐらい、川淵さん今度もらえるんでしょうねってちょっと経済的に困ってたのかなよく知らないけど、それでともかくまあそこで初めてそういうことをやってまあ成果は得られなかったんだけども、結局あと振り返って考えてみると、日本のサッカー界 J リーグができる前にもう常に野球と比較されたわけですよ。プロ野球とプロ野球を追い越すのかどうなのか、何年経ったら追い越すのかとか、そんなことは夢にも思ってやってるわけじゃない。僕らやっぱりサッカーはサッカーで、やっぱり野球はもう50年の前の歴史からある野球だから、そういうことについて少しでも日本の中でサッカーを理解されればいいというふうなことで、まあ、思ってたわけですよね。そうするとよく記者の方、ほとんどの記者の方が言ったんだけど、野球には9回裏、9弾、2弾、満塁、サヨナラホームランあるけどサッカーありませんねって言われるときに、もう答えようがないわけね、それについてはまあそりゃそうだけど競技は違うんだからとかってね言ってたのが、あのドーハの悲劇のときにほんの一瞬でもうそれに倍する天から地に落ちる、もう本当にああいうショックをサッカーで味わえるということを日本国中の人が知ったという意味ではものすごい意味があったんですね。で僕はその後いろんなこと時に問われた時に、いやあれはそのまますんなりアメリカに行くよりはよっぽどよかった、いやそれはそのまま行けた方が もちろんよかったですよ、よかったけれども、長いサッカーの歴史から考えてみた場合にああいうことがサッカーにはあるんだと、そしてワールドカップっていうのはなかなかそう簡単にいけるもんじゃないんだっていうことを日本国民の人がみんな知っただけ、本当にどれだけ良かったか、でそれがジョホールバルの4年後 のゴールデンボールにつながるわけですけれども、あの喜びよりもやっぱり喜びの大きさとかがっくりの仕方の大きさ、あの大きさとかってありますよね。どっちしろ喜怒哀楽の大きさっていうのはやっぱりそれの大きい方が影響力が大きいっていう意味ですけども、そのドーハの悲劇のあのなんていうか天から地に落ちたああいう気分っていうのはもう一生味わえないですね。味わえないけども、そのこと自体がむしろみんなの気持ちも高める、だから何が幸いするかわからないんですけども、結果的にはあのドーハの悲劇が、まあ、日本にもたらしたものはすごく、まあ、大きかったというふうに思いますね。しかしそのテレビの放映権でその他になった時に、テレビのその当日の中継っていうのは、まあ、NHK が天皇杯だけは中継してくれたんですよ。で放送権料はいくらだったか僕は知りません、まあ、100万円あるかないかでしょう。それから JSL の試合っていうのはそんなに人気なかったから、もうほとんど読売クラブが優勝する時だけ日本テレビが放送したっていう、そういう構図ですよね。であのテレビの放映権料をなんかする時に、各クラブでそれぞれに野球みたいにそのテレビ局と交渉していろいろやったらヴェルディばっかりに行っちゃう可能性も結構あったから、そのヴェルディが交渉するのと広島サンフレッチェが交渉するのと横浜フルーレスが交渉する、それぞれで獲得した金額よりもリーグが直接テレビ局でやった方が明らかにトータル的に放送権では高いっていうのは僕自身がよく分かるわけですよね。でその世界がそうだったから、僕はやっぱり J リーグ作る前にヨーロッパや、一番初めにはマレーシアまでそう勉強に行ったりして、だから世界のサッカーのことも熟知していたんですよ。でアメリカの大リーグもそれからバスケットボールリーグも NFL にも勉強に行きました。でそれはもう全部リーグがその放送権っていうのを獲得していて、均等にっていうかそれなりの成績に応じて配分してたわけですよね。でまあ そういうことがあって、一番初めに NHK のその時杉山さんという人がセンター長だったんだけど、僕は、
それぐらいで売れるか、そう相当つかなかったらね、今まで50万とか100万もらえばいいぐらいだから、で杉山さん、どんなふうなことで放送権利を言ったらいいですかって言ったら、杉山さんが、川淵さん1000万で大丈夫ですよって言われたんですよね、 NHK が。1000万でって、よし、 NHK の杉山さんがそう言うなら1000万で、放送権料1000万ですってテレビ局全部集まった中で言ったんですよ。そしたらみんなしらっとして、でその後テレビ局だけの談合があって、で談合があったらまた僕に言いに行くんだよね、その人たちと抜けがけで、いや100万円でみんな抑えようというふうに談合してますとか言って、だからそれ100万でも当時としては、まあ、まあまあの値段だったかもしれない。しかし僕としては電通や博報堂を通じてそういうことを交渉する気がなかった。そしたらそういうことを聞いたら、電通から、あの頃のそういう電通の放送枠っていうのはほとんど電通が確保してるんですよね。で J リーグの放送をさせませんよって言われた。何抜かしちゃうんだこの野郎って話ですよね。それでとりあえずとにかくいろんな話をしてって言って、最終的に1000万、放送権料1000万でやりますって決定して、来なくれば来ないでいいと。でもしも来てもですね、視聴率が落ちたら絶対にみんな民放放送しませんからね、視聴率が落ちたら。で一番の拠り所は NHK さえ大事にしてれば、視聴率が仮に悪くても放送は継続してくれるだろう、最悪の場合は BS でも放送してくれるだろうという思いがあって、開会式のその1993年5月15日公立競技場の試合で、みんな放送権1億5000万とか2億とかで売ってくれって各テレビ局僕のとこ来たんですよね。で僕はその時にもう NHK に決めて、もう NHK しかありませんって、こういうのはやはり他のテレビ局にやるよりは NHK はやっぱり日本の代表っていう意味もあるから、で NHK に5000万で売ったんですよね。でそれはやっぱり最悪の場合、そういう J リーグの放送っていうものをきちんと NHK はフォローしてくれるだろうという確信もあって、一番安い NHK に5000万で売ったんですよね。でその時にチケットに、もうイングランドの試合を見に行ったら、イングランドのウェンブレーの試合っていうのはもうすごく格好のいいチケットに全部名前入ってるんですよ。これオープニングの時に絶対名前でしたいなって言って、いろんなそういう業者に見積もりを取らせたらむちゃくちゃ高いわけですよね。漢字っていうのもまたなんかネックになってるみたいで、で最終的にはでもそれを発注して全部で1000何百万かかったりなんかして、そしていろんな、まあ、行事をその中にして、別に開幕戦で儲ける必要は全くないと。収入全部で3億円ぐらいあったんですよ、開幕戦の。でもこの3億円を全部還元してでも、だから、申し込みが60何万通来たんですよね、入場料金、入場券を買いたいという。でその人を一人ずつに返事の配給を書いて、伊原と三浦和の写真を載っけて応募していただいてありがとうございました、でも参加できませんよというのを、こういうのは僕はね、我々僕の趣味なんですよ。写真入れてサインして送り返したら、また変わった人世の中にいてね、2人ぐらいね、こんなの欲しくて出したわけじゃなくて切符をよこせとか言うね、またひねくれたやつはまあいるんだなって、そのことも忘れませんけど、そして決勝戦の日、2つ問題があって、で1つはですね、自分のチケットがなくなった。でそれ2つぐらい、2人か3人ぐらい自分のチケットがなくなったんだという報告があった。で彼のその名前と場所が分かってるから、そこをチェックしたら、なんとその寮の管理人が取ってたなんていう話も出てきちゃってね。あれをだから、僕がこう判決をして、この判決を取った後もきちんとした名前とチケットとしての価値ができるようなチケットを作ったにもかかわらず、国立競技場は初めてだと思いますけど、判決金しなかったよね、ありがたいことに。このままで結構です。だから国立競技場始まって以来じゃないかな。でその僕の名前入ったチケットと女房の名前入ったチケットと家に大事に取ってあったはずなんだけど、今どこ行ったか行方不明で、それがちょっとね、
なんかテレビ東京のなんかに出せばかなりいいかななんて、もうちょっと出すわけないんだけども、それがね今一番残念なことです。まあいずれいろんなことがあって、まあ話せば長いことながら、こんな取っかかりでもういいですかね。もうだいぶ話してますから、そうですね。じゃあすみません、どうもご清聴ありがとうございました。はい、川淵キャプテンありがとうございます。本当にですね、いろいろとその、まあ、古川電工時代の話、出向の話から J リーグ創設と、それからさらには、まあ、ドーハの悲劇、そしてスポーツに関すること、さらにはモチベーションの含めた上げ方を含めていろいろと話を伺ったわけですが、私は伺っていつも思うのは、その正しいことを主張して批判を恐れずに行動する力がものすごく強いなということを思うわけですね。でそれがまあ、ちらっと、まあ、正しいことをやるんだ、まあ、100万、200万、1000万という話であったりとか、あるいは日テレの鍋先生に対しても、まあ、J リーグには巨人軍はいらないということをおっしゃったりとかですね。でそして、まあ、まだ B リーグの話はされていませんが、 B リーグでもその間違えたことはどうだという、まあ、いろいろとおっしゃっていると、その辺のちょっといろいろと聞いてみたいと思うんですが、その際にまず B リーグの話もね、で B リーグそもそもずっとサッカーの話をしてこられていて、なぜ B リーグの、まあ、バスケというのに関与されていったのか、その辺はちょっと、はい、多くの人知りたいと思うので、その辺の話をお願いしたいと思います。1914年の4月なんですけども、突然小浜さんって皆さんあんまりご存じないですかね、元バスケットボール協会日本代表の監督をしておられた人ですよ。当時80歳ぐらいだったと思いますけども、その人が突然僕のところに、もちろん見ず知らずも誰かの紹介を受けてきたんですけど、川淵さん、この6月までに10月までに、2つのリーグを1つに統合しないとオリンピック予選に出れません、国際試合一切出れないんで何とかしてくださいって僕に尋ねてきたんですよね。なんで僕に来たのかなと、川淵さんしか頼る人がいませんって。でその小浜さんはバスケットボール協会の委託を受けて僕のところに来たんだと思ったら全然違って、個人的な資格だけで来てたんですよ。でそこまで言われたんなら僕なりにそれなりに調べて少しでも陰ながら尽力しようということで、そういうバスケットボール協会の中に詳しい人に BJ リーグとNBL のいろいろ対話はどういうふうに行われて何が問題なのかっていうことの資料を見せてくれって言ったら、2年間ぐらいの両方のその文書でやり取りしてるんですよね。会って話してないって、もうそれそもがそのこと自体がもう問題だと思いますけども、でその2年間の文書のやり取りを見ていて、あ、こういうところに問題があるんだなっていうのを僕なりに把握したんですよね。でそれは一つ目は企業、そのクラブの法人化、それから企業名をどうするか。で一番最大のネックだったのは、BJ リーグの債務超過寸前の15億円の資本金を何とかしない限り、これはもうどうにも BJ リーグとしては協力しない。これがね一番の難問でしたね。でこの3つをどう解決しなければならないかっていうことから、じゃあ僕は表に出ないで、表に出るとまたマスコミが騒いでるあれなんで、でコミッショナーをしていた河内さん、で河内さんはその前に大和証券の監督をしていて、キヨスポーツからもう辞めると言われて埼玉ブロンコスというチームを作ったんですよね。それで川淵さんはなんとかプロ化したいんだけどどうだろうかと、その相談を受けたっていう関係もあって川淵さんよく知った。それから池田さんは J リーグのアルビレックス新潟の社長だった人、そして深津さんっていうのはバスケットボール JBA かバスケットボール連盟の会長さんで、この3人でこの合併についてじっくり話をしたいけどどうかって言ったら、皆さん大賛成で集まって話をしたんですね。それも3回ぐらいやったんですかね。だからそういうんで一応は僕の問題点はこうでっていうことを話して、大体こういう会議はね堂々巡りするんですよ、まあ、同じ話を、だから初めにねこういう話は絶対堂々巡りするから同じ話をするなっていうね
僕もその時ガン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 言って2時間を3回やって、最終的にじゃあ清めはつけてもいい、しかし法人化はもう絶対ダメだ、しなきゃダメだ、で3億円15億円の債務超過についてはそのマーチャンダイングその他の B リーグで獲得した利益をその年付か、まあ、そういうんで、順番に返済していくっていうふうな案を出して、各 BJ リーグと NBL の会議でその旨伝えたらですね、一番上 BJ リーグの人は、こんなの日本代表なんて関係ない、だって代表選手誰も出てないんだから、そんなことに何も一生懸命やる必要ないって、ここでもう却下されて、こっちはこっちでそういう15億円云々の話だとかいうことについても反発あって、完全にポシャっちゃって、で10月に回答するはずのものが、深津会長が15日ぐらいに僕と電話があって、川淵さん僕も会長辞めますって言われて、もうね開いた口が塞がない。だからそこでね、僕も怒り浸透に走ったわけですよ。本当に怒った、俺がこれだけ一生懸命やったら何たるざまだって、俺ら一体何を考えてるんだ、それ女子のことを丸の考えてないじゃないか、リオデジャネイロオリンピック予選は女子はアジアでチャンピオンになって絶対出れる資格があるのに、男のことばっかり考えて、なんだこのバカどもはっていう感じで、とりあえず一旦終わったんですね。でそれをフィーバーのバウマンっていう、もう若くして亡くなった優秀な事務総長でしたけどね、その人がその人と日本との通訳している村上さんっていう人がいて、その人が僕の話をどうもバーマンしたらしいよね。でバーマンが僕に一度会いたいって言うから、うん、まあ会ってもいいやって言って話し会って、でいろんな話をしたら、川淵さんもう制裁はやっぱりやった方がいいんですか、やめた方がいいんですか、もう絶対やらないともう変わりようがないって言って、でそこで一件落着して、で制裁下ったわけですよね。そしたら1月になってバーマンがまた会いたいっていうか、これ絶対なんか調整役頼まれるなと思ってバーマンと会ったら、いきなり川淵さんこういうなんだそういう会議をするチェアマンになってくれないかっていきなり打診があったんです。で僕はもう そう来るなと思ったから、あいいよって言って、あ牧師がいないよって言ったら向こうびっくりしてねまさか2つ返事で OK をもらうとは思わなかった。だからそこからもうその僕はもう怒りがもうともかくともともなくあれしてますから、なんかやっぱりこれはもう成功させずに置くものかという強い気持ちがこの BU にこう乗りかかったきっかけですね、うん、不尽なことに対する怒りと正しいことをしっかりとやらなければならないという使命感と、うんうん、でそして誰もやらないから自分がやらなければ、まあ、おそらく川淵さんがやらなければ、まあ、B リーグができてなかった可能性が私は高いと思ってるわけですが、でそこでその場は、まあ、フィーバーっていうのはフィーバーと同じような世界的なバスケットボール連盟の、まあまあ、事務的な局長クラスの総長のバーマンという人が、まあ、実質的なリーダーの立場で、まあ、偉かったですね。でそして川淵さんがそのフィーバーの関係で会長になったんで、そこからがまた大変だったんでしょ。いやでもね、バウマンとそれから一緒にこうチェアマンになったバイス、インゴバイスっていうドイツのバスケットボール協会の会長とね、もう本当に意気投合したわけですよ。で僕はこんな性格だからぶっちゃけでしょ、でそんなこと言ったってできるもんかとかって平気で言えるし、それはサッカーの FIFA の世界でそういう外国人とやることは慣れてたからね、だからそこが大きかったと思いますよ。だからこの話は聞いてやらなくちゃなとか、この話は俺は絶対譲れないよというのをね、本当に意見交換できたから、もう未だに彼とは付き合ってるんですよ。一方そういったまあ海外国際機関とは関係性はいいんですが、今度国内の方がまだ全然合併話が全く進んでないという状況ですよね。それどうやって克服されたんでしょうか。それはですね、ともかく全部で BJ リーグは当時22から24に増やそうとしてた。で結局その15億円がネックだったっていうのは、200人 の資本家が、まあ、言ってみれば15億円出してるから700万円は1人平均して出してるっていう意味ですよね。だから池田さんとしてはこれをなんとか返さないと、こんな顔向けができないから、これがちゃんと収拾つかない会議は絶対にもう合併なんかもうとんでもない話だっていう姿勢は凝り固まったわけですよ。で今考えればね、
いや、そういうことはよくわかるのと同時に、僕は BJ リーグが本当にネックになってると思ったんだけど、その後の B リーグの発展を見てると、 BJ リーグがあったからこそプロとしてのエンターテインメント、地域密着ということを経験したからこそ、こんなに早く B リーグが成功したなって、今はね、BJ リーグの、人に本当に、まあ、感謝してますけど、当時はね、怒り心頭、BJ リーグに、まあ、結果的には合併せずに、うん、新しい器を作って、この指止まれということで条件をつけて、それがアリーナ要件であったりとか、うん、いろんな、まあ、ライセンスとしての売り上げとか、まあ、観客とかそういったものをおっしゃって始まったっていうのが B リーグということですね、うん、そうですね、はい、で、まあ、初めにね、いろいろもう僕はもう体育館日本にいくつあって、その土足献金、なんだ、飲食禁止とかいうのが多くて、ほとんどね、そのプロとして成り立つような体育館って日本でほとんどなかったね。で、それどう見ても3000人を超す観客席があるところも少なかった。でもこんな3000人でプロとして成功するわけがない。やっぱりプロとして成功するのは、お客さんをできるだけ集めて、できるだけお客さんを集めたから、スポンサーが、あ、これ応援しなきゃいかんなとか、応援する気持ちになる、それからテレビや新聞がそれを報道する、そういうところにつながるんで、プロの場合の一番重要なのは観客動員なんですよ。で、そういうのでいろいろみんなの話聞いてたら、ともかく招待券で全部入れてるとかね。で、そういうことではもうプロとして成り立たないわけですね。僕が一番初めに試合見に行ったのは川崎の試合で、千葉ジェッツ と東芝の試合だったね。で、試合見てたら、試合そのものはそこそこだったけど、もう僕は観客動員何人ぐらい入ってるかってずっと見て、だから600何十人ぐらいでしたね。うん、600何十人、これじゃあもう例えば3000もらったって180万で、これ全部いろいろ経費その他言ったら全部すぐ赤だなって。で、しかもその時に僕はああいうところに行って、自分で切符買っていくんですよね。で、切符売る窓口探したらどこにもない。どっか橋の方に、どこで切符売ってるのって、あっちの方ですって、こんなちっちゃな窓口があって、そこに女性が2人いて、こう閉まってて、なんか2人で話をしてたんだけど、あげて切符買って売ってくださいって言ったら、びっくりした顔して売ってくれたんだけど、あの頃は全部、まあ、東芝が全部ただでお客さんに配った。だから企業のチームっていうのは自分でお金を買って見に行ったんじゃなくて、全部そういう企業からのタダ券を中心にやったわけですよね。で、今で覚えてるのは、一番初めにクラブ関係者に言ったら、皆さん体育館の使用許可はどこで出てるんですか、体育館の責任者でしょ、そんなふうなことで年間通じて8割のホーム試合を開催してくれって頼めると思ってんですかってね、それがやっぱ一番来ましたね。で、みんな知らなかったんだから、そういうそのトップに行ってそういう話をする。で、それはもう J リーグの経験を通じて、やっぱり市長がよし分かった、地元に出したスポーツクラブとして認めよう、じゃあ8割体育館を使用許可するよとトップが言えば、この体育館の責任者はどう言うと、そんなのそんな通るわけですね。ところがみんなそれぞれのところの体育館に申し込んで、まあ、大体調べたら8箇所ぐらい年間のスタジアムアリーナ作ってるわけですよね。で、そんな話をしたらね、今でも覚えてますけど、北海道の人が北海道全部にバスケットボールのみんなで応援してもらいたいから、一箇所に集まってやるっていうのはそれはやっぱり問題あると、やっぱり北海道全体を回してくださいって言うから、じゃあ西浜はどう思ってんの、西浜は全部全国が来てるだろうって、お客さんいっぱい入ってるじゃないですか。そういうふうなことを言ってる間は、そのクラブに対する愛着だとか固定客だとか、そういうのは絶対に集まらない。だからホームアリーナっていうのは絶対固定する必要がある。選手もファンもそのアリーナに愛着を持つことからチームを愛する気持ちにつながるんだってね、そういうことを言ったことが割合なんとなく納得してもらって、で、一番初めにですね、僕が挨拶して、みんながそこで、BJ リーグや NBL の
トップの人がいるわけでしょ。で川淵何言うか、あんなど素人がっていう感じですよ。それはそれはまあ当たり前の話で、僕も覚悟しててね。で、まあ、マスコミがいっぱいいて、後ろにテレビのカメラがいっぱいあって、新聞記者もいっぱいいて、で、ね、JBA のそういう関係者が、じゃあ皆さん初めの頭取り終わったから全部外に出てくださいって言ったんだよね。それでね、待てって、それはお前大体ね、記事にまるでなってないのに、こんな記事になるのをなんで途中で出すんだと、全部最後まで言ってもらえ。でその時に僕が狙ったのは、川淵がこんな勝手なことを言って、なんだかんだいうむちゃくちゃなことをやるよっていうようなことを日本全国に知らせてもらうのが一番いいと思ったんですよね。だってそれ話題になることだから。で僕はもう相当覚悟して、それからいろんなもん読み込みしてるから、誰がどういう質問が来ようが何しようが、そこで僕はガンと言える自信があったし、自信のないところは分かりませんって言えばいいわけだから。だからそこであのもうホームスタジアムは5000人以上、5000人、そして8割そこでホームスタジアムでやる、そして試合は60試合とか、いろんなあのこれはあくまで試案だけどもって言って、その席で発表したんですね。それは試合はもう全部通りましたけどね、その通りに。だからそういう意味ではその晩あるいはその明くる日、あテレビに出るかなと思ったら一回も出なかったそれほど人気なかったんです。その時のその、まあ、ホームアリーナの話した5000人の時のまあ、クラブの社長の反応どうだったんですか。何か反論とかそれは出なかったのか、あるいはメディアがあったから逆に抑えたのか、どんな感じだったんですか。そういうことも言う前に巻き果てたっていう感じそんなのできるわけないでしょうって、何を寝ぼけたことを言ってんだっていう、俺の方がよく知ってるのっていう、そういう雰囲気でしたね。ただその試合は通ったわけですよね。通った。それで試合は、うん、まあ、その場ではそういうあれをして後で通るんだけど、で1ヶ月後にでとりあえずともかく秘書あるいは知事のとこ行け、みんな行きにくかったら俺がついて行ってやるからってそこで言ったんですよね。で一番初め行ってきたのは京都が行ってきて、それで京都市長と知事と、その時ついでに行ったら奈良と滋賀と4つ回ったんですよ。で俺全部回っちゃ体持たんなっていうんで、それからもうあの自分が率先していくっていうより、困った時に俺に頼みに来いって変えましたけどねこんな全部ついていったらとてもじゃないけど身が持たないもん。じゃ結構その首長は回られたんですか。首長で結局、まあ、あとは岩手だとかね、盛岡の市長だったら盛岡 のそれで5000人って言ったでしょ。で5000人に対して秋田の知事が、もっと殿様ですよね、あのどんな選挙の時にあの敵を送り込まれたとしても僕は断固としてそんなスタジアリーナは作らないって言ったんですよ。その秋田の、そうですか、うん、知事が、うん、秋田の人、はい、うん、秋田です、うん、はい、何だっけ、笹竹元殿様って、うん、で、はい、僕はねその人でそのこと言ったらね、ポンとこれで、あ儲けたと思ったらね、あ渡辺さんみたいなのいるわって、でこれを相手にしてガンガンやってやれと思ったらね、もうすぐ折れちゃって、うん、もう全然相手にならなかった。あ、そうか、そうですか。なるほど、そういう時逆に燃えるわけですね。燃えるわけ。やったやろうと思って。あ、なるほど。そしたらね、渡辺さんみたいな大人物、大人物じゃなかったね。ビビってすぐに、もうすぐに、あ、そうですか、あの作りますっていう方に行っちゃった。ということは批判する方はもうどんどんいなくなっていったっていうことなんですか。そうそうそう。それで一番初め盛岡行って、盛岡の BJ リーグの試合を見た時に、盛岡の市長は僕のところに来て、国体あるんで5000人のアリーナ作りますって、そこで宣言されたことが一番初めにこう僕 のそういうあの情報機関を通じてみんなに伝わって、で1ヶ月後にどれだけそのホームアリーナを確保できるかということを市長 その許可証っていうかね、その認めるよっていうことの書類を持ってきたところだけ認めるって言ったら1ヶ月後になんと20箇所だ。そんなことは今まで考えられなかったわけですよ。だからその時に川淵の言うことを、まあ、やればできるなということの信頼をそこで得たんじゃないですかね。なんかだんだん潮目が変わってきて、そうある一点というとどの辺から変わって、まあ、かなり難しいんでしょうけど、あのね、で、一番最後のところで理事と評議員が一堂に会するところがあって、それも最後俺は単価切ろうと思ってましたから、その方の理事評議員一緒に、はい、で、評議員がね70人もいた。なんで70人もいるのって言ったら、教会の出した議案が
この今の評議員じゃ通らない可能性がある。で、それを通してくれる評議員を都を足してるっていうね、こういうバカなことやってる。本当にバカ。そうなんですか。で、それでその場が集まって。それで70人いて、理事がいて、その時おられた人いますか？いない。で、その時にね、あんたたちは今まで何ちゅう手たらくだってね、手たらくだっていう言葉なんか僕一緒であんまり言ったことないのに、なんで そこで手たらくっていう言葉が出たのかなって、しかしこれはぴったりだなって。で、僕は四六時中バスケットボールのことばっかり考えてる、僕より他に俺より以上にバスケットボールのことを考えてる人がいたら手を挙げてみろって、その手を挙げてみろとは言われたね、手を挙げてみてくださいって言ったんですよね。誰も手を挙げないと、それはやっぱり挙げられないよね、剣幕に迫力で、迫力でもうみんなシーンとしてしまって、うん、で、その中でね、その前に聞いた奈良の人がなんかこういうと一応必ずなんかごちゃごちゃ言うという話を聞いたね。で、なんかあって意見ある人どう言ってくださいって言ったら、その奈良の人が手を挙げて、改革するんだら、まあ、過去10年間の BJ リーグの流れとかその他を十分検討して、その中から問題を解析して解決策を目指すようなことをぜひしてほしいって言ったのね。で、その時もね、何言ってるんですか、もうこの4ヶ月後にこのリーグ統一と協会ガバナンスと若手の養成育成の案を作らなきゃならないのに、そんな反省してる暇があると思ってるんですか、反省するなら自分で反省しろとおっしゃっていくか、うん、ああそうですか。でもそういう形で、ね、はい、拍手が起きた。ああ、そうなんですか。その時の拍手は嬉しかったですよね。だパラパラか、うん、僕は、ね、なんか後ろなんか後ろなんか見てられるか、前しか向いてないんだって言ったんですよ。だからもう大拍手、大拍手だったんですか。大拍手、ああすごいですね。じゃあだからもうこれはまあ僕のことをリーダーとしてみんなが認めてくれるなって、そこで決まりですね。やっぱそう、みんなが集まった場における、うん、そのコミュニケーションによって迫力で決まったっていうことです、うん、だから、ね、まあ三谷さんかな、もう仁王の形相で顔が真っ赤 でその頃ね、血圧110の200だったでも死ぬかも分かんないなって、奥様いらっしゃるからね、それは血圧があんまり上がらない方がいいということでしょうけど、うん、まあまあでもね、これはもうどうあろうと成功させたいと思ったんで、それは何かというと、Jリーグで成功した成功したって威張ってて、えらいやってみたらバスケットでこんなざまじゃないかなっていうことを絶対言われたくなかった。だから僕自身のね、やっぱり気持ちっていうか、絶対に成功させずに置くものかっていう強い気持ちがあったんですね。全部投げ倒してでもやる、その雰囲気が感じますよね。おそらく多くの理事評議会のメンバーも感じたから、もうこの方についていこうという拍手をして、で4ヶ月後っていうこと、これ2014年ですか。それがね、14年が始まって14年の10月に出場停止になって、はい、2015年の1月から始まって、あ、そうか、1月、でそれで6月にもう決着したわけだから、うん、そうですね、そんな短期間によくできましたねって言われるんだけど、うん、JA の場合には1980年にそこにいて、5年後にプロリーグスタートしたわけですよね。だから知ってる、そういう土壌の中で5年かかった。だからそれで、そのむしろそうだから時間かかったんで、知らない土壌だから余計短期決戦した方が蹴りはつけやすいっていうことですね。なければないほどややこしいことになって、 OB に結構ややこしいのいたんですよ、バスケットボールの。なんかいろいろとこの中におられるかどうか知らない、ね、訴訟とかいろいろとなんかやるとか話であったりとか、うん、なんか裏でね、ごちゃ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 クレーム出したりとか、うん、フィーバーに出したりとか、うん、ニュースで読みました、うん、いろんなことがあったってことで、フィーバーにも直接ね、そういう抗議文を出して、はい、そしたら僕の親しいインゴバイスが今度東京で行って会うからぜひ出てきてくれって言ったら全然出てこなかったですよ、うんうん、だからそういうのを記事拝見したんですが、2015年6月に決着をして、2015年8月15日だったかなにはすでにこう各クラブから申請を出させて、うん、で結果的にその、まあ、36チームを選ばれたというプロセスですよね、でその時に、まあ、8月の上旬に茨城ロボッツ、まあ、その当時筑波ロボッツが、筑波で、うん、アリーナを作るっていう建設計画があったものが、
まあ、住民投票によって却下されてしまって、で結果的に水戸市に来て、でなんとか間に合って申請を出して、まあ、水戸のロボッツができたっていう、それが2015年8月なんですよね。でそれで市長がその、まあ、青柳体育館が3000人収容できるということ でギリギリ滑り込んで、うん、で山屋さんが言ったのは川淵さんにもう前で無理だからやめとけって言われながら一生懸命やったっていうことは聞いています、うん、でそれから2015年の12月に僕が初めて川淵さんにお会いして、でそのプロセスを聞いていて、すごい、ね、スポンサーが決まったんだっていうその当日にご機嫌な時にお会いして、でずっと話を聞いた時に、あこれすごいことが起きるなという思って、すぐに調べたら筑波にチームがあって水戸に来るっていうことなので、そこで山家さんと2016年2月にあんこ鍋を食べながら話をして、僕が、まあ、川淵さんがやってらっしゃるならばこれは僕も参画したいという気持ちになって、まあ、茨城ロボッツにオーナーになったというそういう流れなんですよね。で今度じゃあ2016年の7月から、まあ、B リーグの新しい期間が始まって9月の末ぐらいですね、B リーグが発足した時には川淵さんはそこまでやってらっしゃりながらチェアマンにもならずにどういうお立場になられてたんですか？なんかスーパーバイザーとか、まあ、なんていうかバスケットボールは OB がね結構元相当古いオリンピックに出場した選手での協議会みたいなの作ってて、それがいちいちケチつけてくるんですよ。だからね発展すればするほど彼ら面白くないんでね。でそういうことでまた僕がいないところでごちょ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 協会の人にいろんなことを言うらしいん でそこでもう僕はその引き続きやる気は持たなかったし、新しい人が経営した方がいいと思ってたから、ともかくいた方がいいっていうことは間違いないんで、顔名前だけでも。だから僕は院政を敷きます、バスケットボール界にこれからずっと院政を敷きますとマスコミに宣言してやめたいですよ。でも結局院政引かれなかったわけですね。それはまあもう全然その全く院政引いて、ほとんど、まあ、大川チェアマンにお任せしてほとんどその関与することがなかったっていうふうに伺っていて、まあ一番ちょっとでも一番まあ一つだけ問題あったのはスポンサーをどう見つけるかっていうのが一番大事だったんですよね。でやっぱりそれもマミズでどうかって、その当時ね電通の人のあれでプロカーのため そのアリーナ作りでいろいろそういうことの委員会作って動いてる人がいた。でその人の話聞いたらもう全然ねそのリーグにどのぐらいお金を落とすかっていうことじゃなくて、自分の運営含めて放送する場合に放送のいろんな費用がかかりますよね、そういうことを含めての話するから、バカそんなのはね俺は聞いてねえ、真水でいくらくれるんだって、その真水真水ってずっと言いましたよ。だってそれはテレビ中継する場合に例えば2000万出した時に、だから2000万のうち2億か2億出すうちに1億はどこで、1億はそういう設備全部売るから、いや全然そのバスケットボール協会に1円も入らない、そんな感じで俺は自由なんかやってねえと、俺はもう真水でいくらかっていうことを初めからやってましたからね。でそういうのがそういうエージェントなんかの基本的な考え方なのかなと思いましたけど、まあでもまあ、その時 その喜んでらっしゃったスポンサーは後でソフトバンクで分かったわけですが、それで結果としてまあ、高い値段を設定することによって今度はリーグの運営が圧倒的な売上高が大きくなってきて、で結果的にリーグ その収益というものがクラブにも還元されていくということで、非常に健全な形の運営が最初からできて、それも川淵さんとソフトバンク孫さんとの関係性の中で、できたっていう話は伺っていて、ね、そういうふうにおっしゃってて、そうやったって電話なんか取られてて、それでたまたま行った時に上機嫌だったんで、もう1時間ぐらいずっと話を聞いていてわあこの人すごいなと思う、それからもうずっと私はついていますって気持ちで今まで来て一つだけで前言ったかもしれないけど、はい、日本代表チームの男子のね、はい、このおっしゃってましたね、あれは全くどこも応募がなくてゼロだったんですよ、うんうん、でなんとかそこに孫さんからもらってくれって言われて、うん、で孫さんその胸のマークなんとかソフトバンクつけてもらえませんかって言ったら、孫さんは弱いチームにはつけたくないって言われて、そこですよね、孫さんならそうだろうなという中で、スポナビのあれならいいとかいう話になって、で川淵さん何本欲しいの、すぐここで言ったらそれで決めますよって言われたんです、お酒の席で。それでまあ大川とか水谷さんとか行って向こうも重役来たけど、
おいどうするって絶対にこの場ではやっぱり言いたくないよね、うん、1000万の値打ちもないで、まあ、今はいろいろいい選手が出てきてるけど、何千万というのはそれはソフトバンクにふさわしい、1億は少ない、5億は多いって、よし3億、じゃあ3億円でお願いしますと、分かりましたってそれ即決なんかね、おっしゃってましたね、試されてる気がしたっていう感じでおっしゃってて、で金額いくらにするかっていうのは一生懸命考えられたって言って、まあちょうどいい塩梅、うん、それがね、僕が帰ってからね、うん、その3億円が正しかったかどうかってものすごい悩みましたよね、うん、本当にその3億って言ったのは、うん、でいろいろ考えて何して何して、よっしゃやっぱりお前は大したもんだと3億を言ったのは、うん、と自分に思いました。まあそうですよね、やっぱりそういった、うん、それが別に自分のためじゃなくて、もちろん全然そのバスケットボール協会のために一生懸命そのスポンサーを集めて、でその結果として、まあ、B リーグの補足ができて、でさらに高いアリーナ基準の設定をしたことによって、まあ、それからの発展が、B リーグ発展が来て、で多くの人たちが僕も含めてそのオーナーになって、で売り上げもその当時茨城ロボッツの売り上げだけが落下が7000万円だと今9億2000万、もう12倍、13倍と、本当にそれ聞くとね、嬉しいですね、金額になりまして、でそれからさらにこう B1 に昇格して、また今度新 B1 というものができてくるということですが、ちょっと時間になってるんです、一つだけ聞いて、いろいろと質問がいっぱいある中で一つだけ聞いてみたいと思うのは、やっぱ僕が一番関心が高いのは、その批判を気にしないでやりきる力が自分を信じているという部分と、それからあとはそのまあ言ってみれば一銭も得にならないわけですね、うんうんうん、B リーグの一銭も得にならないことをそこまで自分がかけてやってるのは、まあ、どうしたのか、その原動力をお伺いしたいということですね。基本的に、ね、スポーツが大好き で、まあ、J リーグを作った本当の大きな意味は、地域社会の人たちが、草薙の人たちがスポーツを楽しめる場所を日本全国に作りたいっていうのが本当の僕の気持ちなんですよね。トップアスリートと地域社会の人たちの、だからそういうことから言うと、いろんな批判があったとしても、こういう大義名分というか、やってることが正しいという自分なりの自信があって、でそれに対していろいろ反論も自分なりの意見をきちんと言えるということがあるから、そういうことで思い切ったことがやられると思うんですよね。しかしまあ、中にやっぱ反省、あこれはそうだな、反省した方がいいなということがあったら、それは自分を変えることに何も異論はないし、でそういうんであんまりそのどういうのか、変に凝り固まっているつもりはないんだけど、やっぱりスポーツを愛する気持ちは誰にも負けないという、そういうことが今の自分を支えているんで、もうこの年になると何してほしい、これしてほしいってもらうことよりも自分が与えられたらどれだけ幸せかっていう話ですよね。まあ、合併の話、新しいリーグを作る時の話、クラブリーグのいろんな思惑考え方がある中で、やっぱこう社会的使命感の中で動いている人と、あるいはクラブのためとか、まあ、実はね、まあ、悪いことじゃないんですけど、クラブとかその組織防衛のためにということとかなり違う次元があって、やっぱ社会的使命感としてこれやることがスポーツのため、バスケットボール協会のためにいいと信じたからこそ、それが実行できるのはまあ、私しかいないという気持ちだと思うんですが、その原動力ってどうやってそういった使命感って生まれてきたのかっていうのは、川淵さんのその自己分析の中でどうお考えでしょうか。やっぱりそういう自分の育ってきた中でそういう方向にだんだん固まってきたんであってね、初めからそんなしっかりした信念を持ってこのことでしっかりやっていこうということではなかったと思いますよ。基本的にはスポーツ好きで、どんなスポーツでもやりたい、ああいう、デュースブルーのスポーツ修練みたいなのが日本中にいっぱいできればなというような思いがあって、でそういう中でいろんな批判、誹謗中傷があったりする中でも、自分としてはしっかりした考え方が固まっていって、もう86ですからね、86年間かかってようやく今のそういう心境にたどり着いたという言い方でしょうかね。私はその川淵さんの経歴を見ると、オリンピックでアルゼンチンに対してスコールをされたという経歴と、日本代表監督になられたという経歴とともに、まあ、古川電工の
まあ、いわゆるサラリーマン、まあ、社員だったわけですね、うん、そこの経験大きかったんじゃないかという気がしていて、組織の運営とか、うん、そのしっかりとしたまあ、どうやって仕組みとして動かしていく方法論かというものであったりとか、リーダーシップのあり方、きちんとした数字データをもとにして考えていくというものを組み合わさって、そこで使命感があったということで、なかなか今ね、スポーツの、まあ、スポーツ選手であってもなかなかそういう、こう組織の経験なかなかない方が、うん、まあ、プロ化して、まあ、いいことなんでしょうが、まあ、そういった大学出て会社入って、その中でこう下積み生活を含めたプロセスなかなかない中で両方を見てらっしゃるからこそ、いろいろとその J リーグ B リーグの発足に至って、まあ、両方ともねすごいですよね。 J リーグの結果と、これいろいろと聞きたかったのは、 J リーグの結果としてドイツスペインを撃破するというところまで来て、でそれはなぜか育成もすごくうまくいっているし、そのも広がっているし、でさらには指導者の器、さらには選手が海外行く仕組みであったりとか、まあ、そういうのも最初の段階から作ってらっしゃったんじゃないかなと思いながら、一方で始まる前に、まあ、中国と韓国の比較とかいろいろ聞いていて、他と比べてどうかとかですね、そういったその組織全体のスポーツを強くしていくための仕組み論の話というのも含めて非常に聞いてみたいなと思ったわけですが、ちょっとその辺だけお話を伺って、あとは今日これからも残り25分間は対談の時間、皆さんから質問の時間に入ってくるので、簡単にそのスポーツを強くするための裾の仕組み、何が鍵となるのか、他の国できてないけど日本できていて、日本でまだ足りないというところあれば教えていただきたいんですが。やっぱり草の根のやっぱりスポーツの競技する場所とかね、いうのはやはり欧米諸国と比べてはるかに少ないですよね。でそれからやっぱり指導者について言えば、いまだにまだパワハラなんていうことを言ってるけど、基本的に子どもに対する接し方がまるで違うということ、それから日本の場合にはもう野球に始まったら野球ばっかり、サッカー始まったらサッカーばっかりで、子どもたちにその他の競技をやる機会を与えてないということについての問題点、アメリカはそういうシーズン制を敷いていることによって一人でいくつもの競技をやって、その中から適正なる競技を選んでるんですよね。日本もそういうことを絶対やるべきだと僕は思ってるんですけど、大体つい最近そんな話をしたら、サッカー、昔は野球だけだったんだけど、サッカーに全部選手が取られて他の競技に来ないんですとか言われて、サッカーそれちょっとまずいなっていうふうなことを今思ってますよ。でもそれはやっぱりできるだけ多くの人がいろんなスポーツを楽しむことによって周りを巻き込み、で自分の好きな生涯のスポーツを見つけていければいいなというふうに僕は思ってます。皆さんから質問を受けたいと思いますが、まずじゃあ豊崎さんから質問ですね。豊崎と申します。私小学校1年生の時に J リーグができて、それ以来ドーハの悲劇も、先日のワールドカップも見て、本当に、茨城ロボッツが2014年、15年にできて、僕は茨城に戻ってきたのも2014年で、とてもカブスさんがやっていただいたことに運命を感じているんですけど、ありがとうございます。その川口さんはとても尊敬していて大好きなんですけど、一つはやっぱりどうしてもやっぱお伺いしたくて、さっき堀さんからもその、意思決定についてご質問をいただいていて、川口さんの方で、長年の蓄積だという話あったと思うんですけれども、その私が思うにその嫌われる勇気をしてでも決断できるそのなんか原点っていうものはあるのかなと、その学生の頃なのか小さい頃なのかわからないんですけども、その原点についてお伺いできればありがたいです。原点っていうと、僕は小学生の時に吉岡佑先生っていう先生のもとで児童演劇放送劇とかいうのを高校1年2年までやったんですよね。でその人のそういう薫陶を受けたこと、それからその後デッドマルクラマーに、それこそサッカーだけではなくて生活の細かいところに至るまで、物事の考え方に至るまでそういうふうな指導を受けた、この2人の先生のやっぱり影響っていうのはすごく大きいと思いますね。だからそういう意味では本当に2人も恩師を持てたっていうのは本当に幸せだなって、だから時々思うのは、今偉そうなこと言ってるけど、じゃあ高校生時代小学生時代どうだったんだってやったら、社会人の初めの頃だって小生意気で上司にとにかく
ともかくものすごく文句を言ったりとかね、そういうことを割合言えるたちでしたね。そのくせ結構後で気にしたりなんかする方なんですけどやっぱり言わない、だからね、僕は自己嫌悪に落ちることね、ものすごく多かったですよ。そうなんですか、うん、でも最近はね、あんまり落ちるようになったけど、年とともに。でももう それはいいことなんですかね、最近自己嫌悪に陥らない。自己嫌悪っていうのはある意味で反省っていうこともあったりするしね、はいはい、うん、でもだいたい講演したりすると、うん、自分のやってきたことっていいことばっかりでもないのに、そういうことばっかりやっぱり言うでしょ、うん、聞く方も何も謙遜してつまらない話を聞いたってしょうがないんで、まあ、それはそれでいいんだけど、うん、ああまた今日も自慢だなっていうそういう自己嫌悪に落ちることを結構が、今もだいぶ回数は減りました。そうですか、まあ、自慢っていうよりも事実関係を教えていただくというのが一番大きいと思うので、うんうん、その点に関しては自己嫌悪をする必要はなくて、逆に期待という感じだよね。そういった原点であったりとか学び、逆に2人の方でどういったことをそれぞれこう学ばれたのかというのをちょっと深掘りして聞いてみたいんですが、うん、やっぱり吉川佑先生はもう僕ら NHK に出たり、いろんな、まあ、演劇活動全国回ったりしてたんですよね、うん、よく小学校はそういうのを許したなと思うんだけど、うん、でその時に先生はこれは将来俳優になるためにやってんじゃないよと、自分の人間形成のためにやってんだよと、自分の進むべき道はきちんと自分で決めなさいなんて、そういうことをね、よくもう言われたから、それすごくよく覚えてるんですよ。で、例えば小学校のその、掃除とかいうのはね、一番ね、ぶっちゃん小学校代表して掃除言いなさいって、5年生がやる掃除ありますよね、うん、ですから、ぶっちゃんそういう文章を見ないで頭の中に考えて、そこから暗記して言いなさいって言われて、どんなこと言っていいか分かんないけど、とりあえずその5年生の時掃除を言ったら、6年生の時は当時も同じようにやれって言って、僕はその時から原稿を見ずにしゃべるということはそれなりに訴求力があるんだなということで、だから人が亡くなって弔辞読む時に、弔辞書いてるともうボロボロ涙が出て、もうとにかくその文章にならないんですよね、うん、だからほとんど弔辞も吉川先生の時も特にそうでしたけど、もうぶっつけ本番で自分の気持ちをそのままぶっつけて、うん、吉川先生多分こういうことで喜んでもらえるだろうなと、うん、そういうふうなこう教育を自然のうちに受けた。だからデッドバル・クラーマーにもそういうとこありますね、うんうん、なるほど。次行きましょうか。どうだったか。じゃあ、お願いします。鬼沢さん。鬼沢と申します。今日は本当に素晴らしい話をありがとうございます。なんですか、野球の9回裏のですね、話が、まさにこの間ワールドカップの三笘選手の最後のギリギリの、あれをなんか、なるほどという、感心したところですけども、私の質問はですね、そのリーダーシップをものすごくこう取られてきた中で、まあ、例えばその J リーグの時もそうなんと思うんですけど、そのいわゆる本当に成功するかどうかっていう部分の、ただプロ化ですね、そのいわゆるデータ的な革新というか、まあ、いろいろ世界を見られて、多分どの人よりもこう詳しいというのがあったと思うんですけど、その辺の本当の詳細なデータというのをかなり積み上げてらっしゃって、かなり思い切ったそういうことをやったのか、それともある程度もう半々ぐらいだったのか、それの7-3ぐらいの革新の中でやられたのかですね。それはJリーグもそうだし B リーグもそうだと思う。その辺っていうのはどんなデータ的なものがあるんですか。そのデータ的なものについては、例えば、アマチュアのチーム、例えば清水だとかね、なんでいきなりプロに入れるんだった時に、過去の JSL の順位を見て1年経てば優勝したりなんかできるように戦力っていうのは簡単に変わるんだとかいうね、そういうことの説明をきちんとすることによって、そういうものをちゃんと説得したっていうことありますね。それから成功するかしないかっていうことについては、成功しない可能性の方がかなり高いと思ってやりましたね。しかしもう失うものは何もないと、本当に。で、失敗したってサッカーはなくならない、これは僕のね一番の持論で、
でやっぱり一番根本になるのは、世界中の人がサッカーが一番人気のあるスポーツなのに、日本が人気がないっていうのはそれだけの努力をしてないからじゃないか、だから日本では絶対にサッカー人気が出るぞっていうのはね、僕の心の最大の拠り所でしたね。で結局やっぱりそういうふうになったということですね。他どなたかバンバン行きましょうか。どうぞ。どうも今日はありがとうございます。そうですね、自分としてはこう自分の方に批判的な人に対して話をするときにどういった話し方をしているとか、そこが一番気になるんですよね。やっぱり批判的で自分の意見は絶対に否定するっていうスタンスで来られている方をどうこう巻き取るのかとか、丸め込むって言ったらあれですけど、どういうふうな接し方をして味方につけるのかっていう方法をされてたのかなっていうのを聞いて、僕がチェアマンした時に下に3人の専務とか常務とかって言ったんですね。でこれ3人の中で1人俺ものすごい嫌なやつがいたんですよ。嫌なやついたけど、そいつは総務関係とかそういうふうなそういう能力にものすごい長けるやつ でこれは絶対置いといた方がいいなと思って、それが J リーグその後の映像だとか関連会社をきちっと作ってくれた人物ではあったんですけどね。で一人はイケイケどんどんで、一人はそういうバランス感覚に優れたあれ でだからそれぞれがみんな僕の言うことを素直に聞いたわけじゃなくて、で一時はですね、J リーグができて4年目ぐらいかな、でこの一人 のその専務の俺が中でそういう委員会を作って、5年後の J リーグっていうような委員会を作って、で J リーグの数は増やせすぎだと、でそれをいかにもう一度10にして観客動員を増やした方がいいというふうな結論をその委員会で出させて僕に報告したんですよ。はもう劣化のごとくそれは起こりましたね。お前 J リーグの理念分かってるのかって、 J リーグは一つのチームだけよくなればいいっていうんじゃなくて、日本全国に作って日本全国の人にいろんなスポーツをエンジョイできる場所を作ろうとしてるのに、10チームだけで成功していいと思ってるのがミスリードしやがってこの野郎ってね、その時ものすごく怒りましたよ。それはだからやっぱりそういうのはそうかなとか言っていいんじゃなくて、もう自分のやっぱり主義主張と J リーグの主義主張理念と違うところについては、そういうところはやっぱりとても厳しく言うけども、やっぱり自分の意見に反してやっぱりもっと交渉してた方がいいと思いますということについては、そうかっていうんで、それはやっぱり聞く度量はありましたね。だからそういう意味では言うことを言っても大丈夫だっていうあれは、その辺のレベルの人間にはあったと思いますよ。でも後で聞いたら下の方は相当僕怖かったらしいですね。今頃気づかれたどうでしょうかっていう感じ。まあそれ置いといて、その関連した話で、その、今部下の話じゃないですか、その批判的な、そうそう、外部の例えば B リーグ作る時もいろんな雑音、批判、いろんなこと来るじゃないですか、抵抗、そういった方に対して対応する方法論は何なんでしょうか。やっぱりね、J リーグの理念をもうとつと話すことですよ。もうそれで理念を伝えると、理念を、でこういうことでそれ具体的に挙げて、こういうことでヨーロッパでこうこうだから、我々はこう2部のクラブだけ良ければいいと思ってない、日本全国の人たちがいろんなスポーツをエンジョイできる場所を作ろうとして今スタートしてるんですとか言うと、それにやっぱり反論する人ほとんどいないし、大体行政にへの説得は全部僕やりましたからね。で助かる、ね、立場ということでしょうが、一方で悪意を持って最初から一生懸命ディネー行っても通用しない人っているじゃないですか、あいつの足を引っ張ってやろうとか、なんか意地悪してやろうとか、そういう場合どうされるんですか。無視ですね。無視でも、ね、嫌ですよね、そういう人たち。やっぱりいるんですよね、そういう人。世の中にどこでもいるから、それは最初はでも嫌じゃなかったですか。いや僕の場合、後で聞いてさっき言ったんだけど、後でへーって後で聞いて驚くこと多いですね。だから僕の前では出てこなかった。鈍感力っていうか気がつかなかった。それは気がつかなかった。だからね、いや、この年代になってつくづく思うのは、こんな話は聞かなくてよかったなっていうのは結構ありますよ。だから、あなたにだけこれ言うけどっていう話は聞かない方がいい。僕は2回記憶あるね、誰それさんが川淵さんの悪口を言ってましたけど、それ聞きたいですかって言って、
そんなね、悪口聞いてね、気分良くなるわけがない。で、いらない、そんなの聞きたくないって、そういうの2回ありましたね。でもあんなの聞いてね、得することはない。で、その人を見るときに、あいつこんなこと嫌だったなって思う目で 見ちゃうからね。相手も上がっちゃう。なるほど。そういうのは聞かない方がいい。聞かない方がいい。もう聞かない方がいい。来て聞いて得することは全くない。罵詈雑言そう、うん。自分の悪口が言われてることも気にしないし、うん、聞きたくもないし。うん、ソーシャルメディアとか結構来るじゃないですか、最近は。いろいろと。でもそうで、この前はね、森さんが産んで、森さんのラグビーの、検証で胸像を作ってるところに川淵さんが、発起になってましたけど、うん、なんで発起になったんですかって、俺がなんでなったら悪いんだよと、まあ、スポーツのために森さんがあれだけ努力してワールドカップを日本に呼んだら森さんのおかげだろう、なんでそんなこといちいちケチつけるんだよって、この時ばっかりはね、うん、マスコミはいつも穏やかに言うんだけどね、うん、相当強烈に言ったら、うん、もう慌てて帰ってきましたけどそうですか。でもそういえば僕の、まあ、せいでかどうかわからないですが、ソーシャルメディア、ツイッター始められたんですよね、うん、確か私のこうツイッターとかやっていただけるようになって、でそれでソーシャルメディアにおいても全くそういうの気にせず進めてらっしゃるのか、うん、では結構一時期初めはね、悪口雑言がすごく多くのが目立って、もうそれに対してもうなんでこんなやつが俺に対して意見言うんだって、いや嫌なら見なきゃいいんじゃないかって最初のこと気にされてましたよね、うん、相当気にした初め、うん、でもうそのうちはもう勝手に喋っとれというのと、僕の今スマホのところに悪口雑言も乗らないようになってるんですよ、なぜか、うんうん、向こうはそういう行為でやってくれてるのかもしれないから、うん、あんまりね悪口雑言、そういう誹謗中傷は乗らない。乗らない。だから気分よく見れる。最近あまりなくなったんじゃないですか。そうかもしれませんね。設定じゃなくて。だから最近で一番反響あったのはね、ハリー・ホジッチをクビにした時に、あんなのクビにしてよかった。あれが言ったらワールドカップなんか全然成功しないって言ったらね、280万かな、なんとかって反応が、はいはい、いいねという感じで来たわけですね。来てみんなね、罵詈雑言だったみたいな。それで結局はね、で結局は、ああいう結果だったから、お前あの時何で罵詈雑言しちゃうんだって本当は言いたいんだけど、まあそう言っちゃうとまたね、いろいろと出てる、そういう反論するとろくなことはないからあんまり言いませんけど他はどなたか、ごめんなさい、結構上がってきましたね。じゃあどうぞ、はい、今日は講演ありがとうございます。ずっとハードワークされてきたと思うんですが、日頃から気をつけてる健康管理、その辺なんか教えていただけたら嬉しいです。ステイホームになってからテレビなんか見てるか本を読んでるかぐらいですよね。でその時にソファーから立つ時にもう本当によっこらしょっていうんでね、本当に足腰弱ってるっていうのは毎日のように分かったんですよ。でこれはまずいなっていうんで、でスポーツジム行って1時間トレーナーについて、で1週間1回ですけどね、1ヶ月1回ぐらい、もう僕は飽き性だから1週間1回は持つかなと思ったけど、ちょうど1年持って、でゴルフの飛距離ね、ものすごく伸びましたよ本当に。でやっぱりそれの効果は明らかに出てるんで、やっぱりその体をやはりこう筋肉をある程度鍛えないと、筋肉は鍛えれば元に完全には戻らないけど、やっぱり成長するらしいんでね、これはもうずっとこれから続けていかなきゃならないなと思ってます。そんなことでよろしいです。それはもうきちっと毎日スパに行かない日も15分20分ぐらい足腰鍛えてます、うん、どうぞ。あれとか、カメラ、マイクと、じゃあ小芝さん。グロービス経営大学の卒業生の秋田ノーザンハピネスの池田と申します。今日ちょうど6年ぶりくらいですかね、堀さんが麹町の本校に川淵さんご登壇いただいたところをちょっと聞いた以来でした。ありがとうございます。で質問ですね、まあ、ちょっと今いろいろお聞きしてた中で、まあ、この5年でって言ったあれですけれども、結構その年取ってまあ名を成して経営者含めてまあ実績残された方って少なからずいらっしゃるかと思うんですけれども、結構人によってはなんかその既得権益といいますか、そういったところに固執したりとか、そういった方も少なからずいらっしゃるかと思うんですけど、川淵さん、その私も外からご経歴とかご活躍を拝見している限りですと、まあ、J リーグ、JFA、B リーグ、そして今日本トップリーグ連携機構のトップもされているという、まあ、いろいろ私から見ると新しいチャレンジを続けてらっしゃるかと思うんですけど、その中でそういったその
まあ、既得権益的になってしまうようなものを多分お持ちだったかと思うんですけど、そういったのを手放して新しいチャレンジをされるっていうところの原動力といいますか、そのあたりってどういったところから来てるのか、まあ、先ほどの使命感なのか好奇心旺盛なところなのか、もしなんかそのあたりとか、あのもし何かあればちょっとご教示いただければ幸いです。ありがとうございます。実はね、80歳になったらもう全てのショックからもう身を引こうと思ったんですよね。ただいろんな要求があって、まあ、トップレベル連携機構の会長はもう森さんなんかもずっと続けてくれって言われるし、例えば M リーグってご存知ですか、麻雀の、で、あの、藤田さんが直接来られて、でこれをやはりオリンピックの e スポーツというならば麻雀だってなっておかしくないんで、そういう活動したいんでぜひ最高顧問で、なってほしいとかって言われたり、それから、まあ、あのそういう今度は片山右京さんがレースロードなんかあって、そういう、うん、パリツール・ド・フランスみたいなのをいずれ、まあ、あの日本代表を総理に出したいというようなことで、そういうのをプロを作ってるんですよね。でそういう時にやっぱり川口さんの名前があれば、いろいろそのスポンサーその他が反響してもらえるんで、ぜひ名前を出してほしいって言われると、役に立つならやっぱり、うん、それは出た方がいいんだなっていうんで、あのそういう具体的にいろんなことをやるということよりも、そういう頼まれてきた方のプラスになるようなことならば、やっぱり喜んでやった方がいいんだっていうのは今の姿勢です。だからそういうことに対してあの報酬とかなんかはもう一切もらってないんで、そういうことでもらうとまた金儲けだなんて、僕ね現実にこの前秘書に聞いたら、なんか50ぐらいなんかあるらしいんですよ、なんとか名誉総裁とかで、実際に活動してるのは10何歩だって言ってましたけどね。でもそれはそんなに負担にならない程度でやってるんで、僕の存在が例えば片山右京さんがロードレースするときに、今度丸の内であるんですが、先頭を切って橋本聖子さんなんかと一緒に自転車に乗ってくれって言われてで自転車なんて何十年も乗ったことないからね、近くの人の自転車借りて一周したらみんながびっくりして、なんで今頃自転車乗ってんですかって。今僕らの自転車こうでしょ、今の自転車こうだもんね、乗りにくかったですよ。だからまあ一応事前練習しといてよかったかなと、まあ、今の姿勢がそうですね。だからもうそういつまででやめるとかそういうこと言わなくて、まあ皆さんが望んでいただいて、それが少しでも役に立つならばお役に立てればいいなと、こんな感じです。あの J リーグとか B リーグのこうやめ時って難しいと思うんですけどね、うん、特にあのそのスポーツ協会って結構鈍化していくじゃないですか、鈍、うんうん、として、そのそういうのをやめ時ってどう判断されるのかってちょっとお伺いしたいみたいんですが、なかなか難しいですよね。で、まあ、自分としてやるべきことがあったらやはり そこに継続してこういう方向でやるということを言えばいいんで、僕なんか4年やった時にワールドカップの成績悪くてやめろやめろなんてデモまで起きたんだけど、僕としては心のプロジェクトっていうものを絶対に作りたかった。それが今サッカー協会の重要なそのあの なんていうかイベントになってますけどね。だからそういうものが、まあ、ある程度やり合わせたなと思ったらやっぱり次のステップに移ればいいんで、やっぱりどうしてもやり残したものがあるならば、うん、やはりそれはやるべきだと思いますね。小芝さんかな、手があった、うん、あと他どなたか手があった人は、まあ、じゃあ残り4分しかないから、じゃあちょっと最後何か聞きたい、じゃあまとめて聞きたい。はい、今日はどうもありがとうございました。小芝と申します。あの学校教育改革で、あの学校の部活動の時間があの規制されてきました。でこれはあのスポーツビジネスにとっては非常にいいことかと思うんですけれども、あの、まあ、尊敬する川淵さんが戦前派ということで、あの部活動でかなり学んだこともあったと思うんですね。で海外であの日本の漫画アニメがよくあの、まあ、流行っているという中に、海外は部活動がないですよね、堀さんね。部活動がなくって、あのアニメの中ではそのサッカーとかいろいろこのアニメがありますが、そのサッカーの中での日本の部活動というものが非常に青春だなって感じるという意見が多くて、そういう部分もアニメが人気があるということを聞いたことがあります。お隣の韓国でも部活動がない
ですし、まあ、そういったところでスポーツビジネスにとっては非常にいいと思うんですけれども、本当に戦前派の川口さんに個人的なお考えでいいんですけれども、部活動の時間の短縮とスポーツビジネスとこの辺のさじ加減というのはこれからどういうふうに考えていけばいいのかなと。部活動というのはね、もう要するに指導者によって長くやったりつまらない練習したり、もうともかくもう体を壊すような練習までやらすような指導者がいて、やっぱり指導者の育成要請というのは一番大事だと思いますね。だからそういうふうな指導者に習う分には安心して預けられるし、だからそういう意味では学校のそういうクラブ活動と地域のクラブでのそういう活動が両立してどちらがいいかと子どもたちが選択できるような状況が一番望ましいと思いますね。で、学校のそういう部活動というのは決して本当に悪いとは思ってませんで、で僕はやっぱり高校選手権の時に僕が会長の時にJリーグのクラブと高校のクラブをの対抗戦にした方がいいとかいうふうな案が出たんですけどね、やっぱり何十年の歴史を持っている高校サッカーをそんなやめる必要はないと、それはそれでまた別にやればいいんだということで今高円宮リーグになってるんですけど、やっぱりどちらの予算も生かせてっていうか、だから部活動はもうちょっとやっぱりね子どもに対して優しく、みんなプロを作ろうと思ってやってんじゃねえかっていうんじゃなくて、やっぱり部活動に行くことが楽しいと思うような雰囲気作りを先生がするということは一番大事だと思いますね。じゃあ今日はありがとうございました。私バスケが大好きなんですけども、B リーグになってすごくバスケ界盛り上がっていると思ってて、川口さんから見るその今の B リーグの良いところ、あるいはその悪いところというか改善点、こんなところだったらいいなというところがあったら教えていただきたいです。一問一緒に受けてみましょう。ありがとうございます。このサッカーとバスケを成功に導かれた後の後継者選びについて考えていらっしゃることですとかを教えていただきたいんですが。後継者選びだけ、やっぱりね、育ってんじゃなくて育ってくるのをあとどううまくそういういい環境を与えてちゃんとした後継者になるかということで、育てるなんていうのはねとてもおこがましいという感じはしますね。やっぱり見て人材を見てそれをうまくそういうこれって決めたらうまくそういう方向に行けるようにやっていくということでしょうかね。もう一つ何でしたっけ。いや僕は本当にね、その16年にスタートして、さっき堀さんからもご説明ありましたけれども、千葉ジェッツですら当時5億円もいってなかった、多分4億ぐらいじゃないかな、それが今20億超してるわけでしょ。で10億超してるのがもう何本、それから茨城ロボッツですらって言ったら失礼だけど、もう収入は全然違っちゃう。でそれは J リーグと根本的に違うのはね、やっぱりオーナー、本当の経営者が B リーグにいたからなんですよ。水野さん、木村さん、織本さんもそうだし、だからそういうんで J リーグと根本的に違うそういう経営力というものをやっぱりいかに失わないで発展につなげていくか、これはもう本当に僕はいつも感心してるのはその経営努力、そしてそれまでのいろいろ苦労が今にちゃんと生きてる。だからこういう環境を与えられたからじゃあもうこの辺でいいやとは多分思わなくて、もっともっと進んでいくと思いますね。だからこれからの問題は選手の引き抜き合戦が多分起こっていくと思うんで、それは僕はまだ表にそういうものが顕著に出てないんでよくわからないんだけども、やっぱりサッカーもそうであったようにその辺の選手の引き抜きについての条件設定がどう今ちゃんとできてますかね。そういうものは、そういうものがなかったら作るべきで、それはやっぱりそういうのが変な風に選手の年俸の高騰につながることは間違いないんですよ。だからそこは心して一番、その辺が僕は気になるところですね。はい、ということで、時間になりましたので、その川淵三郎さんキャプテンにお越しいただいた水戸オールスター経営会議はこれにて閉幕ということになりました。本当に多くの示唆、そして学び、さらにはリーダーとしての自覚、使命感、そしてそういった批判を含めて自らの正しいことを実行していく力と多くのことを学ばせていただきました。皆さんともに拍手を持ってこの会を終わりたいと思います。川淵さん、どうもありがとうございました。